ね、まあヘビもウナギも穴子も一緒なんだけどさ。ほんでね、今日は手品をしに来ましたので、今日はこの風船を飲み込むというのをやってみたいと思います。飲み込んでいる間ですね、喋れなくなりますので、音楽をかけてやってみたいと思いますよ。はい。皆さんはですね、決して真似しないでくださいね。はい、これで、はい、明日うんこと一緒に出てまいりますのでね、心配しない。